どうも、はじめたかのです。田中です。はい、ということで皆さん、田中くんです。なんか言うのかなと思って。普通に緊張してるわ。めちゃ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 噛むかもしれない。僕ちょっとほんまに、まあ、こう僕のリリックの坊嫁さんにはですね、僕もめちゃくちゃお世話になっておりまして、3年4年ぐらいかな、うん、僕リリックで言うとそれぐらいで、うん、そう、僕リの頃もエゴサすると、あ、なんか花尾さんって人がそれ聞いてくれてんだなっていうのはずっとっていうのは分かってくれてる。で、プロの歌手って言っていいんやろですね。プロの歌手、まあ元歌が上手い。まあ歌が上手い。歌が上手い。まあそれは歌が上手いとしか言えない。歌が上手いっていうことなんで、うん、元プロ歌手兼歌が上手い田中君に、元プロ歌手兼今歌が上手い田中君に、とあるドッキリをやっていただこうと思います。そのドッキリというのは、歌が下手な後輩がいきなりめっちゃ歌が上手いやつに変わってるドッキリ。今朝思いつきました。え、今朝？今朝思いつきました。昨日来ることやってましたね。そう、ま、呼んでから考えるって呼んでから考えるスタイルという、なんとも大物を分回してるわけなんですけども、いいですね。まあ、キムと田中君が入れ替わるわけなんですけども、まあ、ちょっと着ぐるみをね、あの理由をでっち上げて着させて歌を歌っていただくという戦法でございます。というわけでドッキリ早速やっていきたいと思います。メイクインザパスボーイズ仏楽坊。ちょっとえ、すごい、置いていかないでよ。すいません、いや、マジよく見てるやつだな。ルンと誰がいるかわかる？え、金髪。金髪。え、誰？ヒカルさん。あ、後ろに隠れながら接近しましょう。わかりました。何なんだ。この動画なんだ。田中さん。早い。あ、こんばんは。はじめまして。はじめまして。あ、あ、ルンとお友達。なんかいいですね。めっちゃ和む。可愛い。うわ。夏。夏、夏、もう夏い、夏い部類なんや、これもう見たことあるんです。あ、そうなん、確かね。今どこ行ってんすか、みささんと。分からん、あ、連絡したとかじゃないんですか。あ、知らん。いや、あれ、じゃあ結構やばくないですか。やば、ちょっと、いや、みささんと、たまたま外行ってる。靴とか、あ、これ下駄箱ね、ここに入れましょう。帰ってきた、帰ってきた、帰ってきた。やべ、ちょっと、ちょっと、やばい。はぁ、怖い。お待ちください、あれ待機しといて。もはや踊り直すまである。まだ来た。ハロウィン終わったけど仮装するときですか。気づいたんや。何の企画したいか。そもそも物入ってるんちゃった。その格好で曲モードにしても誰にも気づかれない説ではない。違うか。第二でできることはもうないよ。明日できるし、かましますか。出来かましますか。明日は別に出席や。まあ、ご苦労様です。喋るのむず。いや、めちゃむずいと思う。めっちゃむずいと思う。キムの喋り方を伝授したいから、はい、ぜひ教えてください。じゃあ村人のまでやったらいいで、キムの。ふーん、あ、いい感じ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 。そう、うん、他なんかバリエーションあれば。他なんかあります。ないです。レンガンさん、レンガンさん、あ、いい感じ、いい感じ。レンガンくんさ、レンガンくんさ。いや、ちょっと入ってる。レンガンくんさ。ちょっとオペラ入ってるけどね。じゃあちょっと交代しましょうか。はい。演劇ってどんなやったっけ、忘れた。キムさん物理得意ですか。うん、ああ、ああ、得意じゃない。得意じゃない。キムさん何得意なの。全然喋らへんやんけ。ほえ対抗、ほえ対抗。チーム対抗。チーム対抗。コメントは適当思います。対抗できる。ああ、紅白歌合戦。
前髪さ、ドインキャみたいな。これ俺はその髪切り損ねた残響に耐え難いです。ここに思ってる。なんかそんな長かったよお前。はい、というわけでですね、今回は、まあ、合唱課題曲をね、2チームに分かれてそれぞれ歌う。合唱2チーム分かれるんですね、結局。まあ、チーム分けしましょうか、普通に。グッドパ、お前何出したい。何出したいの。じゃあ、まず曲決めしましょう。曲決め。じゃあ、テイラーさんのことから。重いだけはあるよ、俺ら舞台に一回手挙げることでしょ。完全失敗してる。シャルルがいい人。やば、その替え歌やばい。レモンがいい人。白日がいい人。しまった。俺らの合唱力、白日大丈夫ですか。俺知らんねんけど。時には誰かを知らず知らずの心は進化するよ、もっともっと。テテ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 。デンガーさん、キムスンはそこで、観客側は観客側ね、かわすぞ。かましますか。かましましょう。かましましょう。はい、行きましょう。スリー、ツー、ワン、せーの。あー、取り付いた時間だけが今。ジュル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 。エニボー、あったときは真っ白に見た見覚えのない記憶に満ちた。ヒャッ。不審けど、みたいに私の手を離れて、チュクチュク、マグリンの探索めじめに秘密におもねる私を。シュルベリー、ヒャッ。君も誰かともらっていた最初から全部が嘘だったな。私も悪夢が晴れない、眠りの中へ逃れたいと叫ぶ。まるからの容器が転がった。何でしたっけ。おいちょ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 。いやー、僕らもちょっといかなダメなんじゃないですか。もっと攻めたことしないといけない。攻めそうですね。いや、お前らちょっと白日で白日で。はい、OK です。はい、1、2、3時は誰かを知らず失ったり、この世話じゃねえか、犯した罪を知る。忘れないよ。この町でまた出会えたら、僕の名前を覚えていますか。明日へと歩き出さなきゃ、雪が降りしきるとも。心にはきっと春風が吹くだろう。まっさら生まれ変わって人生一から始めようが。まっさら生まれ変わって人生一から始めようが。へばりついて離れない隅の今を揺れるんだ。白い隅で探した降りしきる勇気を、全てを包み込んでくれ。今日だけは全てを隠してくれ。うれうてんてん。だんだん分かる、早くと思ってたんだ。曖昧の最後何も知らない、季節を超えてもとれないかな。なりやしない時刻感、いつだって人は鈍感だもの。分かるのか、何だか愛し愛され生きているのが冷めとして、後悔ばかりの人生が取り返し、そんなのだろう。うざいするよ、まさら生まれ変わって。人生一から始めようだろう。
生一から始めよう。きらやけよ、すべてを踏み込んでくれ、今日だけはすべてを隠してくる。気づいてなかった。全然気づいてなかったっす。なんでキムさん歌わないやろなって。なるほど。あ、サビちょっと歌ったから、ああ歌ったんかなみたいな。しかもサビ結構まあまあな声量で頑張ってますね。ちょっと途中ちょっと、あ、綺麗な声が聞こえると思ったけど、巨大すぎる。完全に人カラオケしてましたね。素晴らしいです。ありがとうございます。